さあ今日は8月5日ですね。続きやっていきましょう。いや暑くなってきましたな。暑くなってきました。もうね今朝10時前ぐらいなんですけどね、もうエアコン全開です。今ね日中は私一人なんでシャッター閉め切って窓も閉めてねやってるんですけど、お客さん見えるようになったら風が流れるようにね窓出入り口開けてシャッターもちょっとずつ開けてるんですよね。と、暑いですね。暑いですわ。暑いけど仕方ないね。うん、暑いけど仕方ない。よしよしよし、やりましょう。5ミリピロボール、5ミリピロボールをこのシャーシにつけないといけないな。これサスマウントじゃないけど、なんだこれ、もうナットで、また出ましたな、ナット。5ミリピロボールがもう一個ないといけないな。あった、26番ですね。ボンドつけろって書いてあるね。ここちょっともうつけないでおこうかな。なんとなくここはね、脱落防止のネジロックをねつけないでおきます、試しに。はい、人柱になります。これは結構このままいけるんじゃないかなと思うんだけど、ここに引っ掛けるのは難しいのかな。回してるうちにうまく入るといいんだけど、合ってるよねここでね。うん、合ってるよね、合ってるね、合ってるね。このままじゃ多分入っていかないから、こっちは押さえないとダメだね。おおお、映ってるか。あ、映ってるね。入りました。結構強く締めます。ほっほっ、うん、さて4本じゃもう回らないぐらいまで、5本だとまだいけるんですけど、そこまではいかないぐらいにしました。ここ何使うのこれ、え、何なのこれ。あ、え、プッシュロッドじゃないし、これ何なのこれ、え、これ何なの一体。ここって何のパーツなの。アッパーアームでもないし、え、何なのこれ、このパーツ何っていうか入んねえこのパーツ何なの。ネジかけるの難しいな。これはねちょっと抑えながらやらないと入っていかないですね。ネジの頭がナット押さえちゃうから、こっち頑張ってもね取るかかんないんですよね。最初手でやった方がいいかな。ほっほっ、入ったかな。あ、入った入った入った、入ったらこっちのものですね。はい、ほわほわ、はい、小指を除いた、これで思いっきり持って結構全力、はいで続いてこれ、これ何なんだろうこれ、一体何に使うのこれ。これは短い方 A の12だから刺す、ここにつけて何になるんだろう。ショックはだってここから上がってプッシュロでこうでしょ。じゃあこの子は何なの一体、この子の存在は。フリーで遊んでるよね、フリーで遊んでるよね。あれかな、ロアームがこう縦にこう、なんだろう、クラッシュしないようにとかじゃないよね。これ表裏あるかな。うん、これ表裏ありますね。もうパッと見で穴大きい方とちっちゃい方があるんで、穴大きい方からここにパチッと入れていきますよ。え、これ何なのマジで、これマジ何。スルスルだ、スルスルだ、ほっ、おー、スルスルだ。で、ここに F で、あ、そうそうそう、ウレタン節、私余計に使っちゃったから。私ラジコン屋の親父ですからね、ウレタン節いっぱいあるから、これをね、潰すんですよ私で。本当はね、カットして入れるって書いてあるんだけど、カットしません私は。もうこれを、いや、当たりかどうか分かんないけど、もう潰して、思いっきり潰して使います。猫、ね、はほら、ショックシャフトが外れる、外れるっていうのもね、すごい、ショックシャフトじゃない、ドッグボーンね、犬の骨、あの犬が好きな骨ね、あのドッグボーンがね、すごい外れるっていうんで、これ今ね、潰したら、うん、半分とまでいかないけど、3分の2ぐらいまでね、なるんで、オーリー
じゃあ多分ダメなんだろうな。多少のこの当たり具合っていうのを前提なんだろうな多分。しかしこれなんだろう、これなんだろう、これこれなんだと思うこれなんだろうね、これなんだろうね、マジでなんだこれ。やっぱちょっと笹アームの合成、アッパーアームの代わり、アッパーアームの代わりなわけないよね。じゃあ何、この子は何なの、何なのこれ、これ何なのマジで分かる人いるこれ、今この段階で前知識なし、なしでね、これ何だろうこれ一体。ここのね、あのこれですよ、これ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 あー、これ死ぬのかな。リアはそんな外れてないのか、フロントは外れるって言うんだね。うん、あれ何、もう一個作ってなかった私。あ、これもう一個作んないといけないの、これ2個作んの、これ2個作りますとは書いてないね。2個つく、あ、書いてあるわ。こんなちっちゃい字、もうね、老眼には見えない字で書いてあるわ老眼のせいにしちゃうからね。で、なになになに、このね、ベベルギアの型っていうのはこのデフの位置で調整するんだけど、まあ、標準でとりあえず OK です。いいとこ来てると思います。はい、まあ、追い込むんだったら調整の余地はあるかもしれないですけど、まあ、このままでとりあえず問題ないですね。はい、でアッパーデッキ兼アッパーバルク兼なんだこれは、ステフナー兼みたいなものをここにつけますね。よっ、はい、乗っかりました。あら、もう形になるじゃない。ここに 3×10 のビスを、え、なんせね、ビスすげえ使いますね、このキットめっちゃ多いです。うん、ここの締め具合はあ指3本全開って感じ、指3本で全開。そうだね、指3本で全開、ね、フロントの時も言ったかもしれないですけど、ここ舐めたらシャーシ交換ですからね怖いよね指3本で全開ね。これってもうん、やべ、やっちゃったかも今、やっちゃった臭いなこれ今、やべ、やっちゃいました私ここちょっとやっちゃいました、まだギリ大丈夫かな、怖え、あー、やっちゃってるなこれ。はい、もう死んでお詫びします。はい、ラジコン屋の親父失格です。これね、やばいよこれ。3×12に変えようかな、ちょっと10で間違いないよね。ここ舐めちゃったな私、他の販売店さん大丈夫だったんだろうか、私だけかな、やっぱり私だけだよね。この下何もないよね、何かあったっけ、この下何かあったっけ、ただのあれだよね。よし、そこ12に変えますよ私いや、やっちゃったなあ、死にたい、もう死にたい、もう死にたいわ。今度もここ舐めちゃうな、ここ気をつけないと。これメインシャーシの一体物の樹脂のとこだからね、行っちゃったからね。あ、12、あ、怖い怖い、うん、私12にしたわここ。あ、うん、12で指3本で、2本から3本で全開って感じで、ここちょっと危険です、ここ危険ですよ。はい、私だけかな、ここに 3×8 を2個、ほんと8で大丈夫疑心暗鬼になってるからね、怖いんだけど、8だよね、合ってるよね、合ってる絶対。8大丈夫ここ、さあいけるか、
もうねじ締め恐怖症になってんだけど。あ、ここ怖い、ここ怖いわ。ここね、うん、ここ私親指と人差し指だけにしておきました。このサイドのとこね、ここね、怖いわ、怖い。はい、そしてフロントアッパーアームに進みます。フロントアッパーアーム、この子なんだろうな、これね、これこれこれなんすか、これフロントアッパーアーム、ついにフロントアッパーアームです。4つ取っちゃおうかな、うん、全部 D の6です。とりあえず支えも全部切り出しますわ。よし、はい、スーパーニッパーなので一発で全てきれいに切り出せました。 BA15 玉だな。あ、これ、え、玉、玉、玉は金属あるの。あ、あるね、これが。これどっちから入れるとかあるかな。なさそうだね、特にね。これ裏表もあるのかな。裏表もないよね、ほんと。え、シンメトリー、これシンメトリー、これこういうね、なんだろう、突き進んでくると勝手な予想なんだけど、左右共通で使うこの玉を入れる系のやつってね、こう乗っけると、ね、左右で高さが 0.1 ミリとか違ったり、よくあることなんだよね。そのそれがどうなるかっていうのがね、将来的に楽しみです。はい、普通に入るかな。おお、これはペンチがないときついかな。ちゃんと奥までやらないと、なんかこう止まって固着した感じになるんで、ちゃんと奥まで入れましょう。これ2個って書いてあるけど、もう4つ作っちゃいます。はい、多分一緒でしょこんなね。まさか共通じゃないなんてことはないでしょ。入りました。奥まで入れてあげないと、中で玉がくるくるっと回るのを確認してくださいね。リンクロットを作ります。リンクロット、おっと、これまさかプッシュロットのことか、まさかの。これか、おお、当たった。12のホロービス、芋ネジだね。芋ネジを2個探します。どこに入ってるんだろうね。あった。これをまずね、 1.5 で、まあ、半分、だいたい目測つけて半分私は入れます。半分を入れて、これ私あれ使えるかな。使えました。これ12だから、もし測るんだったらこの時点でね、反対側6ミリで測ればちょうど半分いってるってことだよね。うん、ぴったり6です。すごいでしょ、運が良かった。まあ、このアジャスターね、すごい柔らかいアジャスターだから、別にこのアジャスターレンチなくてもなんとかなりますね。はい、反対側、これはもう正ネジだからね、両方ね。もうあとはこうやって入れていけば大丈夫だと思います。完全に締め切ると90度高い違いになっちゃうから、そっか、ちょっと戻す感じにしました私はね。そのまま入れ切ってもいいのか、入れ切って強引に回すのもありかもしれない。どっちが正解かね。私は当たったところから、あら、なんだ、こっちは、こっちは当たったところが90度になったな。ってことは、よし、こっちもね、あ、結局締め切りました。はい、締め切ってだいぶ力をかけて、こっちとこっちがね、同じあれになるように、向きになるように調整しました。よし、続いて29番かな。おっ、ついにフロントアップアーム、注意マークがついてます。注意マークがついてます。指示の番号1、2の順で取り付けます。だからまずはプッシュロットをつけるってことね。はい、わかりました。これは表裏があったっけ、あるね。大きい方を探して、大きい方から入れてあげると入れやすいですね。でこのプッシュロットは、まあ、これ絵の通りつければわかると思うんですけど、多分逆につけるとね、つけ直さないといけないから、こっちですね。ほい、まあ楽勝ですわ。次はもう表情変えずにいきますわ。無表情で豆腐にこう包丁を入れるぐらいの勢いさ、こんなね、ほら見てくださいよ、ほら。
こっちね、こっち行きますよ。まあ、これは楽勝ですよ、こんな力なんて、力なんていらないから、こんなね。はい、ササミこのように動きますね。ちょっとここがね、渋いのは気になるけど、まあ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 、まあいいでしょう、このぐらいはね。フロントつけちゃったよ。もう何？シーハブ？シーハブっていうか、アップライト？シーハブはないからね、これね。そうだよ、この子はね、シーハブないんだよ。あー、わかった、さっきのやつ、リアのやつ。そうかそうかそうか、頭角を決めるやつなんだね。これてっきりこのサスマウントで頭角をほら変えれるのよ、気候的に。あの M07 とか M08 と一緒だからね、気候がね。だからこんなところは必要ないと思ったんだけど、あ、でもそうだね、これね、もしね、多分ここのこのさっきは私は分からない、この子をね、この子を変えて頭角は確かに変えれます、変えれますけど、ここを調整機構にしちゃうと当たった時とかにずれやすかったり、あと本当正確にやんないと左右で長さ変わったりとか、あとこういうところをセッティング要素にしちゃうと、もうね、多分収集つかなくなると思うんで、動かさなくて済むところは動かしたくないんです、セッティングっていうのはね。なのでこの子はもう標準のこの子をね、使い続けるっていうのを現段階で高橋はおすすめします。よし、ここに、うん、もうできちゃうんじゃないのこれ、何時今、うん、これも薄型ベアリングなの、あ、これは普通だね、普通の105だね。え、あ、これ外側にも当然いるよね、そうよね、1個しかやらないのかと思った、そんなわけない。僕らは人を待ってる、ララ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 。そうか、私これナックルが予備があるって言ったけど、予備ないんだ、じゃあね。予備ないんだわ。予備ないじゃないこれ。だからなんかこの動画だったか、前出した TC01 の語るみたいなの、予備があるみたいなことを言ってたよね。全然予備ないから、全く。そうだよね、考えてみればね。ねえ、そうか、リアの頭角を調整する箇所が2箇所あるっていうのは、これちょっとあれだな、まあ、もうなんならここ変えたらタミグラ禁止みたいなぐらいに私してほしいな。だからサトシ君とか河野君とか、ここ標準のまま使ってほしいなと思うね、個人的にはね。ほら、行っちゃった、34番行っちゃった。もうページめくっちゃうの？あ、めくんない、ここだ。あれ、なんか違うとこ見てたな、私違うとこ見てた。あ、いや、なんだよ。いつも動画見ていただいてありがとうございます。非常に活かされております。よろしければね、チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。またツイッター、インスタ、フェイスブックもやっておりますので、そちらもフォローをぜひお待ちしております。